はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日はまたビデオリンクスラジオのお時間でございます。本日はリクエスト企画、最強の UR カードランキング、こちら発表していきたいなと思います。数々生まれております UR カードの中でも特にね、マガマガしいオーラを放つカードたちについてトップ10です。今日サクサク発表していきたいなと思っております。これ私の完全に独断と偏見による、ランキングでございますんで、その点ご了承いただければなというふうに思っております。ちなみにトップ10とか言ってますけど、ここにランクインしているカード本当全部1位レベルでやばいです。はい、全部1位でもいいです、もはや。ちなみにやばすぎて、終始煽り口調と、なる動画の予定でございますんで、それが嫌な人はぜひね、今すぐにブラウザバックをお願いいたします。では行きましょう。第10位、スターブラスト。はい、いきなり問題児来た、問題児来た。これに関してはスターブラストがいけないというか、スキルとのコンボがね、生理的に無理っていう人が多かったですね。パズルの封印、ウーを味方に、バンデットなどなど、もう悪用される予定完全に分かったでしょっていうカードなんですよね。これカード実装班はスキルの存在を忘れていたんでしょうか。こんなカードを実装したらやべえことになるのを分からなかったんでしょうか。焦って即座にね、このカードリミット1に入ってるので、クソ笑いましたね。まあ笑うっていうか笑えないっていうかね、3枚頑張って集めた俺たちの身にもなれ。あといい機会だから言っとくけど、ルームでリミット解除できる仕様になるんだったら、スキルの仕様もなんか解除して昔の仕様で使えるようにしないとあんま意味ないと思うんですよ。なんでその辺のプログラムさっさと組んでください。第9位、根源竜レビオニア。もうさ、選んで破壊するのやめないか。圧倒的破壊性能と、まあ、サンダードラゴンとの劇的な相性の良さですね。さらに光の援軍とか墓地肥やしカードとのコンボによって、高校初手から飛ばされる選んで二除去、こんなことが許されていいんでしょうか。人食い虫でリバースして相手モンスターを破壊していた時代はどこに行ったんでしょうか。なぜ目覚めの戦慄でこのモンスターはサーチできてしまうんでしょうか。なぜサンダードラゴンは都合よく光属性と闇属性ばかりなんでしょうか。意味がわかりません。第8位、召喚獣プルガトリオ。この効果考えたやつ絶対頭おかしいでしょ。小学生かな、小学生が考えた僕の最強カードか何か。なんで貫通能力持ってるのに全員に攻撃できるんだよ、おかしいだろ。せめて効果どっちかにしろ。ライフ4000で実装していいカードではねえ。効果読んだらわかるよな、誰だよこのカードの実装にゴーサイン出したやつ。マジで反省してくれ。第7位、因果切断。いや破壊はねギリギリ許すんですよね。バウンスもなんかちょっといまいち許せないけど、除外ってなんだよ、除外ってふざけんな。セレクションボックスにぶち込むのもふざけんな。これのせいで死んだデッキ死ぬほどあるんだぞ、分かってんのかお前ら。ベンデットとか、ベンデットとか、あとベンデットとか、死ぬほどこの因果切断きついデッキあるんだからな。汎用カードぶっ込むのもうちょっと慎重に考えてほしい。第6位、そこらし落とし穴。外役ロックやめろ、そこらしでロックしてプルガトリオで貫通させるのやめろ、とりあえずそこらし入れてからデッキ考えるのやめろ。第5位、黒の魔導陣先行陣ナビ対戦ありがとうございました。グッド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 、やかましいわ。何がおもろいねその先行制圧、コツさえ持ってない方が悪い、うるせえ。まさに遊戯王はじゃんけん。第4位、エレメンタルヒーローブレイブネオス。召喚条件ゆるすぎて笑った。レベル4以下の効果モンスターとかいう意味不明にゆるすぎる融合したらやめろ。おかげさまでね、ネオスさん本当いろんなモンスターと異種交配を繰り広げまして、ムーンライト、ボルカニックパレット、よみがえる、AD チェンジャーなどなど、ありとあらゆるデッキがネオスに侵食されていきました。とりあえずね、ネオスフュージョン入れてからデッキを考える、まあ、そんな脳死カードでございましたね。このカードはブレイブネオスっていうか、まあ、ネオスフュージョンもはいけないんですけども、まあ、こいつの融合召喚条件緩すぎるんで、こいつも普通にやりすぎです。はい、第3位、ヘッドジャッジング。あまりにも運ゲーすぎ、あまりにも運ゲーすぎ。外したらクソアドソンカードなのに、当たったら相手のモンスターパクって、さらにまだヘッドジャッジングが場に残るっていうバックガード仕様、
これあの当たった時と外した時の天と地の差激しすぎるんですよね。まあ、ギャンブルカードなんで、まあそういう仕様なのは仕方ないとは思いますけども、当たったら天国、外したら地獄で 50% でめっちゃ強いの、マジで運ゲー。これ負けた時すげえ腹立つんですよね、このカードで。まさにデュエルをね、あのプレイングとかデッキ構築ゲーではなく運ゲーにしてしまったカードでございますね。どんなにプレイングスキルがあっても、どんなにデッキが強くても、ヘッドジャッジングを外したら勝てるデュエリストってそんなに多くないんですよね。理不尽で不快極まりないこのカードは現在リミットに指定されておりまして、もうあまりにも当たり前すぎます。第2位、召喚師アレイスター。あまりにも実装が早すぎました、このパワーカードは。なぜこんなカードを実装してしまったんでしょうか。なんなら OCG でも未だ現役の環境デッキでございますからね、召喚獣っていうギミックは。そして今や禁止カードとなっている召喚獣呼吸トスっていうね、存在もいましたけれども、このモンスターのヤバさをなぜ実装前に分からなかったんでしょうか。なんか DSOD ワールド実装とともにこのカード実装されたんですけど、 DSOD キャラクター誰一人としてアレイスター関係ねえっていうね。なんでこのカード実装した。呼吸トスの耐性硬すぎまして、召喚師アレイスターが出てくる水属性のね召喚獣、あれ硬すぎてエクシーズモンスターが全く呼吸トスを突破できなくて、呼吸トスがいるせいでエクシーズパックが全く売れずに焦って呼吸トスを禁止にするっていうね。このパック売れない、これ呼吸トスのせいだ、あこれ禁止にしようっていうやり方、これがまさにコナミといったところ。さすがコナミ、やり方が汚ね。ちなみに打点アップ要因としてネオスデッキとかサイバーデッキとかにもアレイスターさん入っていましたね。これもうね、強すぎるんですよ。簡単に言うと強すぎる。あなたはもう二度と召喚獣なんていうね、あのモンスター実装しないでほしい。もう二度と来るなお前は。第1位、新六部衆支援。いやーもうね、吐き気するね。魔法罠をもう一旦に一回止めるという圧倒的先行制圧効果で、デュエルリンクスを一気にクソゲーにしてしまいました。なぜ OCG でも超絶強かったこんなカードをリンクスに実装してしまったんでしょうか。かつてね、あの支援が実装された直後の KC カップ、デュエルリンクスのあの大会があるんですけども、この KC カップでは2回に1回新6部衆デッキと当たるっていうね、地獄のようなマッチング、 50% があの6部衆っていう地獄のようなマッチングでございました。支援の後ろのカードもめっちゃ強くて、支援だけが強いんじゃないんですよ。支援の後ろになんか当時は生遺物を巡る戦いとか、あのロック部派二刀流とか、ああいうカードセットされてほど何もできずに負けていくデュエリストが続出しまして、まさに遊戯王はじゃんけんといったところ。はい、いかがでしたでしょうか。ものすごい問題児だらけだったんで、ほんと全部1位なんですけど、一応あのランキングっていうことで苦肉の策で順位つけました。はい、このランキング同意していただける方も多いんじゃないでしょうか。ぜひね、皆さんもどう思ったかコメント欄に書いていってください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあな。